ローソンの駐車場に来たんだけど、目の前に看板が倒れてるんだけど、あれって台風で看板が飛んでかないようにわざと倒したのか、それとも台風の風で倒れたのか、ちょっと気になってるんだけど、まあどっちでもいいけどっていう動画でした。終わり。ちゃんちゃん。